こんにちは、カオルです。ツイッターの DM に質問が来ていました。金融緩和が終了したら米国株の比率を減らすかもしれないって動画で話したことに対して、インデックス投資は株価が下がってもまたいつか上がるから1円も売らずに持ち続けろっていうのを聞いたことがあるのですが、どうするべきでしょうかっていう質問でした。とてもいい質問だったので、今日はインデックス投資の途中売却について私の考えを詳しくお話ししていきます。節約マスクのお金の話。先に結論をお話しすると、長期インデックス投資の売却は利益確定が目的の場合はダメ、損切りが目的の場合もダメ、投資商品の変更が目的の場合は OK、 資産活用期の取り崩しが目的の場合は OK っていうイメージで私は考えています。インデックス投資と一口に言っても人によって考え方に違いはありますので、これから説明するのは私の中でのルールだと思ってください。まずは利益確定とか損切りが目的の場合の売却がダメな理由からお話ししていきます。例えば300万円投資していて、いい感じに値上がりして400万円になっているとします。元本から100万円も増えていたらめっちゃ嬉しいですよね。ついつい下がる前に売却したくなっちゃいますよね。これは人間心理の法則的にみんなやりたくなってしまうんですけど、長期インデックス投資においてはやってはいけない行動になります。理由は簡単で、10年後20年後はもっと増えている可能性が高いからです。例としてアメリカを代表する株価指数の SP500 の値動きを見てみると、明らかに右肩上がりが続いているのがわかります。下がる年もあれば横ばいの年もありますけど、10年20年単位で見れば確実に株価は大きく成長していますね。もちろんこれが今後も続くという保証は全くないですけど、長期のインデックス投資っていうのは資本主義社会の原則に基づいて世界経済の成長が続くことにかける投資方法なので、基本的に利益を確定するタイミングを後にするほどリターンは大きくなります。なので質問者さんが言っているインデックス投資は1円も売らずに持ち続けるっていうのは考え方としては全く間違ってはいません。特に人間は本質的に損をすることに敏感に反応してしまうので、こういうルールを決めておかないと利益を確定したい誘惑に負けてしまうことになります。人間が損を嫌うことの分かりやすい例としてコインのゲームで説明するので、自分がどういう選択をするのか考えてみてください。表が出ると100万円がもらえて、裏が出ると50万円を支払わなくてはいけないコインゲームがあります。もちろんコインに細工とかは何もなくて、表が出る確率も裏が出る確率も 50% ずつなので、あなたにとって完全に有利なゲームです。でも、このゲームは絶対に参加しなければいけないわけではなくて、参加しなければ20万円がもらえるとします。あなたはこのゲームに参加しますか？どうでしょう？多分、よっぽどギャンブルが好きな人以外は参加しないで確実に20万円がもらえる方を選択すると思います。でも、期待値だけで合理的に判断するなら参加をした方が得なんですよね。なんでかっていうと、このゲームに参加する場合の期待値はプラス25万円で、参加しない場合のプラス20万円を上回っているからです。それなのに直感的に参加をしない方を選択してしまうのは、理論ではなく感情が邪魔をして損をすることに敏感に反応してしまう人間の習性なんです。株価は右肩上がりが期待できると言っても、上がり続けるわけではなくて下がる時もあるので、300万円が400万円になっていても、また300万円に下がって損をしてしまうかもしれないんですね。しかも、いい感じに上がり続けていると、なんとなくそろそろ下がりそうだから、一旦売却して少し株価が下がったところで買い戻そうかなとか、投資家としての欲も出てきます。そういった本能とか欲に負けずに保有を続けるために、インデックス投資は何があっても絶対に途中売却はしないっていうルールを決めている人も多いと思いますし、そう教えている人もいるかもしれません。損切りも同じ理由で、損失の拡大を恐れて売却してしまったら、その後に上昇があった時に乗り遅れてしまいます。300万円を投資していて200万円になった時、もう耐えられない、売ってしまおうって思っちゃいますよね。でも売った後に株価が反転して上昇したらどうしますか？210万円になって、220万円になって、230万円になって、それでも買い戻さずに高値の300万円を突破してようやく、あ、上昇相場に入ったんだなって思って慌てて買い直しても、
もう100万円の損失は確定しています。どんな暴落時でも保有し続けるのが10年後20年後を見据えた長期のインデックス投資になります。株はゆっくり上昇して一瞬で下落するイメージがあるかもしれないですけど、例えば10月30日から11月5日までの1週間だけでも 7% 以上上昇しているんですね。 7% といえばインデックス投資の年間の期待リターンと同じくらいなので、もし10月30日にちょっと相場が下がってるから一旦売って、もう少し下がってから買い戻そうって思って売却してしまったら、その後のたった1週間で1年分のリターンを取りこぼすことになってしまいます。こういった悲劇を防ぐためにインデックス投資はバイアンドホールドが強く推奨されています。じゃあ一方で、私が売却してもいいと思っている場合はいつなのかというと、投資商品の変更が目的の場合と資産活用期の取り崩しが目的の場合です。資産活用期の取り崩しの場合は分かりやすいと思います。人間には将来のためにお金を稼いでそれを投資に回す資産形成期と、収入がなくなった後にそれまで築いた資産で生活していく資産活用期がありますけど、資産活用期に入ったら当然インデックス投資で増やしていた資産を使える現金に変えていかなければいけません。生活費を得るためにそれまで積み立て購入していた SP500 とかを売却するということです。投資信託とか株を買っていてどんなに値上がりしたとしてもお金として使用することはできないので売却するんですけど、まあこれはいつか売らなきゃ何のために投資をしているのか分かんないので当然ですよね。インデックス投資の売却シミュレーションについては別の動画でしているので、投資初心者の方は必ず見てください。で、問題になるのは投資商品の変更が目的の場合の売却です。今回の質問者さんは、私が動画で2023年くらいまでは金融緩和によって株高が維持される可能性が高いけど、FRB の金利引き上げが始まる前後くらいで流れが変わるかもしれないので、時期が来たらゴールドとか新興国株に投資をするかもしれませんって言っていたのを見て質問をしてくれました。私は現在 SP500 とかの米国株を中心に投資をしているんですけど、それはアメリカがグローバル社会の覇権国家で、年代別の人口構成比率も先進国の中では圧倒的にいいので、少なくとも2030年代くらいまでは高いリターンが期待できる投資先だと考えているからです。でも世界は常に動いていて、私なんかの考えでは想定していない状況が起こることもあります。極端な例で言うと、第三次世界大戦が起こってアメリカが敗戦国になってしまったりとか、アメリカの若者の間で謎の伝染病が流行って20代から40代の人数が激減するとか、そもそも米国株に投資をしている理由を覆してしまうような状況になったら、私は米国株資産を売却して別の国の株式に乗り換えるかもしれません。いくらインデックス投資が将来的なリターンを期待できると言っても、その期待できる理由が潰れてしまった時は素直に売却するのが正解だと思うからです。ここで重要になってくるのは、質問者さんだったり私が投資しているインデックスが米国株だということです。もしこれが全世界株なら鬼ホールドしていれば勝手に次の覇権国家への投資比率が高まっていくんですけど、アメリカに一国集中している場合は地政学的リスクは高くなります。ということで、個人的には1円も売らずに持ち続けるインデックス投資を目指すのであれば、一国集中を避けて全世界株を持つ方がいいんじゃないかなと思います。まあ、今のはすごくシンプルな例で出しているので分かりやすかったですけど、実際は売却が必要かどうかの判断っていうのはかなり難しいと思います。ただ米国株に集中投資するのであれば、全世界株に集中している人よりも世の中の動きとか流れを把握しておいた方がいいですよっていう注意喚起も含めて、前の動画では金融緩和後に流れが変わるかもしれないっていうお話をさせていただきました。もしこれから新興国株のリターンが高くなるって思って米国株の一部を売却して新興国株に変えるときに利益とか損失が発生したりしても、それは目的が利益確定や損切りではなく投資商品の入れ替えが目的なので問題はありません。売却したお金ですぐに別の商品を買うことで、できるだけ資産を投資している状態にしておきます。人によって考え方は異なると思いますけど、こういう売却は長期のインデックス投資でも行っていいと私は思います。ちなみに将来投資先に米国株以外を増やして資産配分を変更する場合も、売却をするとは限りません。例えば余剰資金でゴールドを購入したり、積み立て投資を新興国株にしたりする可能性もあります。私は新規で投資する商品の変更は何のためらいもなく行っていて、
コロナショック以降は積み立て金額を増やして新たにナスダック100に投資をしていました。このあたりはインデックス投資のマイルールっていう動画でもお話ししているので、よかったら見てください。要するに投資を継続するっていうのがとにかく一番大事で、利益確定とか損切りをしてせっかくの資金を現金で保有しておくのが一番良くないっていうのがインデックス投資のポイントなんじゃないかなと思います。以上、インデックス投資の途中売却についての考えでした。このチャンネルでは節約とか投資とかお金に関するお話をいろいろとしています。一緒にお勉強してくださる方は他の動画も一本見ていってください。最後までご視聴していただきありがとうございました。